結婚した時に購入した冷蔵庫があった。ものすごくでっかい冷蔵庫。場所を取るし、家に入れるのも大変だった。子供が生まれて大学は行って、家を出て行った。それを契機に、数年来不仲になっていた私たちは離婚した。離婚が成立したその日の夜、妙な音を立てて、冷蔵庫は壊れた。結婚して以来、ずっと欠かすことなく、20年以上我が家にあった冷蔵庫。家族が崩壊したその晩に、寿命を終えた。古時計の歌みたいだけど、物にはなんかそういうのあるのかもしれない。なんだか切なくて悲しい。